兵庫県新温泉町の海岸で砂浜をコートにしたサッカー大会が開かれ、参加者が熱い戦いを繰り広げました。8月最終日、まだまだ強い日差しが照りつけた今日、兵庫県新温泉町には多くのサッカー好きが集まりました。おそらく監督ですね。さあ、監督です。このイベントはビーチサッカーを通じて美しい海岸を選定した日本の白砂青松100選にも選ばれている浜坂県民サンビーチを知ってもらおうと毎年開かれているものです。今日は県内外から36のチームが参加、夏の最後の思い出に世代を超えて白熱したプレーを繰り広げました。楽しかった。コートで蹴るより全然蹴りにくいなっていう印象です。全然跳ねなくて前にも行かないし止まるしっていう感じで。このイベントは明日も行われ、ビーチサッカーのプロ選手によるサッカー教室なども開かれます。